メグモは、真夏の日の光を浴びたまま、赤い昆診薔薇の花の底に、じっと何か考えていた。すると空に葉音がして、たちまち一匹の蜜蜂が、殴れるように薔薇の花へ降りた。雲はとっさに目を上げた。ひっそりした真昼の空気の中には、まだ蜂の葉音の名残が、かすかな波動を残していた。メグモはいつか音もなく、薇の花の底から動き出した。 蜂はその時、もう花粉にまみれながら、しべの下に潜んでいる蜜へくちばしを落としていた。残酷な沈黙の数秒が過ぎた。赤い昆蜜薔の花びらは、やがて蜜に寄った蜂の後へ、おもむろにメグモの姿を吐いた。と思うと、雲は猛然と、蜂の首元へ踊りかかった。蜂は必死に羽を鳴らしながら、無に無散に敵を刺そうとした。花粉はその羽に煽られて、 ふんふんと火の光に舞い上がった。が、雲はどうしても、噛みついた口を離さなかった。相当は短かった。蜂は間もなく羽が効かなくなった。それから足には麻痺が起こった。最後に長いくちばしが経年的に、二三度空をついた。それが悲劇の終局であった。人間の死と変わりない、告白な悲劇の終局であった。一瞬の後、 蜂は赤い昆バ腹の底に、くちばしを伸ばしたまま横たわっていた。羽も足もことごとく、匂いの高い花粉にまぶされながら。メグモはじっとみじろぎもせず、静かに蜂の血をすすり始めた。恥を知らない太陽の光は、再び薔薇に帰ってきたマヒルの石枠を切り開いて、この殺戮と略奪とに勝ち誇っている雲の姿を照らした。灰色のシュスに酷似した腹、 黒い南京玉を思わせる目、それから雷を病んだような、醜い節々の固まった足、雲はほとんど悪、それ自身のように、いつまでも死んだ蜂の上に底気味悪くのしかかっていた。こういう残虐を極めた悲劇は、何度となく、その後、繰り返された。が、赤い昆診腹の花は息苦しい光と熱との中に、毎日美しく咲き狂っていた。そのうちに目雲はあるまひる、 ふと何か思いついたように、バラの葉と花との隙間をくぐって、一つの枝の先へ這い登った。先には土い切れにしぼんだつぼみが、花びらを初熱にねじられながら、かすかに甘い匂いを放っていた。メグモはそこまで上り詰めると、今度はそのつぼみと枝との間に休みない往来を続け出した。と同時に真っ白な、光沢のある無数の糸が、半ばそのすがれたつぼみを絡んで、 だんだん枝の先へまつわり出した。しばらくの後、そこには絹を張ったような円錐形の袋が一つ、まばゆいほど、もう白白と、真夏の日の光を照り返していた。雲は巣が出来上がると、その華奢な袋の底に、無数の卵を産み落とした。それからまた袋の口へ、厚い糸の敷物を編んで、自分はその上に座を締めながら、さらにもう、一天井車のような膜を張り渡した。 幕はまるでドームのような、ただ一つの窓を残して、この獰猛な灰色の雲を真昼の青空から遮断してしまった。が、雲は、産後の雲は、真っ白な広間の真ん中に、痩せ衰えた体を横たえたまま、バラの花も太陽も蜂の葉音も忘れたように、たった一匹コツコツと、物思いに沈んでいるばかりであった。何週間かは経過した。その間に雲の袋の中では、 無数の卵に眠っていた、新しい生命が目を覚ました。それを誰より先に気づいたのは、あの白い広間の真ん中に、食さえ断って横たわっている、今は追い果てた母雲であった。雲は糸の敷物の下に、いつの間にか、うごめき出した、新しい生命を感じると、おもむろに弱った足を運んで、母とことを隔てている袋の天井を噛み切った。無数の子雲は続々と、 そこから広まえ溢れてきた。というよりは、むしろその敷物自身が百獣の微粒分子になって動き出したとも言うべきくらいであった。小雲はすぐにドームの窓をくぐって、火の光と風との通っている昆診薔薇の枝へなだれ出した。彼らのある一段は、炎症を重く支えている薔薇の葉の上にひしめきあった。またその一段は珍しそうに、 幾重にも蜜の匂いを抱いたバラの花の中へまぐれ込んだ。そうしてさらにまた、ある一団は、縦横に青空を咲いているバラの枝と枝との間へ、早くも目には見えないほど、細い糸を張り始めた。もし彼らに声があったら、この白日の渾身バラは、小にかけたビオロンがおのずから風に歌うように、鳴りど読んだのに違いなかった。しかし、そのドームの窓の前には、影のごとく痩せた母雲が、 寂しそうに一人うずくまっていた。のみならず、それはいつまで経っても、足一つ動かす景色さえなかった。真っ白な広間の赤爆としぼんだバラの蕾のと、無数の小雲を生んだメグモは、そういう三女と墓とを兼ねた、車のような幕の天井の下に、天職を果たした母親の、限りない歓喜を感じながら、いつか、死についていたのであった。あの鉢を噛み殺した、 ほとんど悪、それ自身のような、真夏の自然に生きている女は。